皆さん、ごきげんよう。今回紹介するのは、2022年のドラマシリーズ、ナショナルトレジャー、一族の謎。現代、ナショナルトレジャー、エッジ・オブ・ヒストリー。1話が約45分で全10話。主な出演は、リゼット・オリベラ、キャサリン・ゼタ・ジョーンズ、ズリ・リード、など。ある日、ジェスは見知らぬ老人から、およそ100年前の宝を探すためのヒントを受け取る。彼女は仲間と共に秘宝探索の旅に出ることにするが、待っていたのは歴史的遺物をブラックマーケットで取引している。闇のディーラーのビリーだった。というストーリー。映画シリーズのスピンオフドラマで、映画版とはほぼ別の物語。元 FBI 捜査官のピーターとベンの友人ライリーが登場する以外は、映画作品とのつながりはない。初っ端からティーンドラマのようなノリは好みが分かれるが、第3話まで頑張れば話が前に進み出す。ただ肝心の謎解きが意外とあっさりしているだけでなく、ご都合主義な展開が多いのはテンションが下がる。ということで、評価は。Thumbs down.